このお家ね住んではるのかしらね、どこから。でもなんかいずれは立つんでしょうね。そうですね。ちょっとそこでセリを取ったりしたんですけど。ああ。うつむいてる。休みもこういうふうにして渋滞とかいろいろと出ていって、こういう自然を見るのが私も大好きでですね。こんないところに。お誰かが泣いてるの、呼んでる、水飲んでね。こういう花がなくなりましたか。目を光らせてる人がいるんだろうね。あ、ここの土地は何を建てよう。もうみんな桜の木を切ったりしてね、4、50年も経つのって。で、今機械でこう吸うのがあるんですけど、あ、もうやっぱりね、そして花が散るで、自分の庭には買ってきたお花をいっぱい植えて。